こんにちは、ハイジーです。というわけで始まりました、気になりすぎるメニューを食べてみようのコーナーでございまして、本日はガストさんでおなじみガストさんにやってまいりまして、今ガストさんでやっていますキャンペーンが本当に、ガストさんなんです。こちらなんですけれども、初めての味にきっと出会える知る人ぞ知るご当地グルメ旅ということで、またしても全国各地のグルメが味わえるキャンペーンを実施しているんです。今回は大分、北海道、広島、東京、福岡の5カ所がピックアップされております。開けていきますと、もう迫力ありますよ。せーの、ほらほら、いきなり来ました、大分鳥天和膳でございまして、もうさ、メインディッシュの鳥天がそもそも迫力ある感じがするのに、サイドも結構充実してる感あるよね。ご飯もついてるから。そんで北海道帯広豚丼と紅ズワイガニのクリームコロッケ膳、これも贅沢だよね。でさらに東京はあさりたっぷり深川飯と小エビのかき揚げうどん膳でございまして、これもなんかもうすごい、なんかもう豪華で、もうとにかくなんかどっちも派手だよね。どっちも引かないくらいの感じで、ちゃんとこっちにもひじきとかがついてるんです。でこちらは広島旨辛汁なし担々麺がエントリーされておりまして、これも分かりますよね、うまいやつです。中央の卵のとろーんの迫力がすごすぎて、箸揚げもちょっと隅っこでやってるくらい。こちらは何でしょうか、福岡焼きカレーで、また来ました、紅ズワイガニのクリームコロッケセットがありまして、スパイシーな焼きカレーに絡まるチーズと卵が絶品絶品なんでしょうね。でこれもついてきております。でこう見ていきますと、サイドディッシュのコーナーもありまして、ミニ深川飯とかミニ小エビかき揚げうどん、紅ズワイガニクリームコロッケとか、ミニ牛タンシチュー、ミニ牛タンシチュー、これもサイドじゃなくない？ボーカル以外がやたらとアピールしてくるバンドみたいな、ファンキーモンキーベイビーズのケミカルさんみたいな、そんなサイドでございますが、というかさっきそもそも表紙を紹介した時にほとんどのメニュー出ちゃってるっていうハプニングもございますが、そんな中今回は私、全部魅力的なんですけれども、やはりこちら広島旨辛汁なし担々麺にしてみたいと思います。辛さが3ですからちょっと怖さはあるんですけれども、ではせーのと、はいと。ただ昔から広島カープのファンでございますから、山本浩二さんであったり衣笠選手であったりとか前田選手とか大好きですから、やっぱ広島汁なし担々麺いきましょう。まあ、今だったら大分も良かったんですけどもね、っていうのもやはり大分にはサンリオのハーモニーランドがありますから、今娘が一番行きたい場所ですから、でみんなで今度行こうって言ってますからよかったんですけれども、ちなみに先日娘が奥さんと一緒にプリキュアの映画を見に行ったんですよ。で僕が仕事が終わって帰ってくるタイミングとプリキュアの映画が終わるタイミングが一緒だったから合流したんですね。その時のプリキュアが映画が終わった後にキュアスターが出てくるという特別会でございまして、そのこと僕知ってたんで、娘と合流した後に何、今日キュアスターに会えたのみたいなことを質問したら、うん会えたよ、ただね、会えたと言っても本物じゃないからね、ピューロランドと一緒で中に人が入ってるやつだから、でそれ本物ではなかったんだけどねみたいなことを言ってて、あ、そういうのは分かってんだみたいなこともありましたが、はい、うわー、はい、ありがとうございます。はい、いただきます。さあやってまいりました、旨辛汁なし担々麺。待って、周りのネギの量半端じゃなくない？うわ嬉しいね。そしてこの時点で食欲を刺激してくる香り、ただね辛さはまだ分かんない、そんなにツンとも来ないかもしれないね。いただきます。なんかこう見るとね、ダーツの的みたいな感じに見えてもきますが、早速上から攻めていきましょう。はい、はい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 、もうこれ、はい、どうですか、もうこれちょっとで、これでもう混ぜちゃっていいんだよね、こういうのってね、いきなりグワッと混ぜてひっくり返したりしながら楽しむ。わあ絶対うまい。あ、もうすいません、うまいよこれ、今回うまい、まだ辛さとか判明してないけど、もう出来上がってる。あ、しびれる香りが漂ってきた。あと卵がいなくなった、もう卵の後方がなくなってるんですけども、全部にもう行き渡ってるってことかな、それでよろしいでしょうか。麺はいい感じに縮れてる感じでございますが、うん、
めちゃめちゃうまい。これ止まらなくなるやつだ。あなたに微熱奪われちゃうやつだ。これね、麺はこう見えて程よくブツブツ食感が味わえるっていう素敵な感じでございまして、担々麺好きにも麻婆麺好きにも喜ばれる味わいかなって思います。美味しい。そこまで辛くない。辛さに関しては飲み込んだあたりからどんどん引いていって、旨味だけが残っていって、早く次の一口行きたいよって思っちゃうような感じ。このうまいソースの味を素敵な麺の食感とともに味わえてる感じがなんかいい気がしますね。いや、これやっぱりおかずになる麺だね。ここまではっきりしてると味が。なので本当はお飯用のご飯なんですけども、一旦おかずと食べるご飯っていうことにもなってもらいましょうか。だってさ、結構こうやってひき肉もさ、しっかり入ってんですもの。これはご飯だよね。めちゃめちゃだ。これめちゃめちゃだ。こんだけさ、味がはっきり濃いいかつい集団の中にまっさらなものが飛び込んできたっていうこの感じ。麺やひき肉たちがみんな白ご飯をチヤホヤしてました今。たまんないね。ではちょっとホワジャンも行ってみましょうか。じゃあちょっとかけてみるくらいの感じでね、もう麺も少なくなってきてるんで、こんなもん一応振って混ぜてみての、で実はちょっとひき肉をわざわざ残しつつの麺すすりいきましょうか。結構一気に毛穴が開いてきた感じがしますが、癖になる。これまた癖になるわ。うまい、うまい。で本来ならここでもうごちそうさまでしたなんですけれども、まだ残ってますよね、ソースの方が。これが汁なし担々麺の醍醐味ですよね。ここにそう、さっきも言いましたが追い飯をぐわっと、でこうこうなんです。このワクワク感たらないよ。これやりながらニヤニヤしない人いないと思う。これ多分ゴルゴ30ですらニヤニヤする作業だと思うんですけれども、さあこういうことです。行き渡りましたかね。ではこう行きましょう。おいしい。おかずに添えるご飯とはまた違った働き方するね、ご飯がね。活躍がマルチだね。もうスイッチヒッターの高橋由伸選手みたいな対応力あるね。はい、ごちそうさまでした。というわけで今回のガストさんのうま辛汁なし担々麺でございますが、ずっとガツンとした美味しさが続く、ずっと美味しいメニューでございまして、また来たらまた食べたいと思えるような中毒性すら兼ね備えた素敵なメニューでございましたっていうのはいいんだ。それはいいんだ。それはいいとして、また変なコメント来てんだ。だから紹介しますけれども、純 MT さんからのコメント。ハイジーさん、今日も美味しそうな動画をありがとうございます。素敵な動画をこんな格好で見てしまいすみません。どんな格好で見てんの。キュアトレイユいいね。キュアトレイユちょうだい。なんでなんでだ。ちょっと貸して。ちょっと貸して。やった。紹介してあげよう。どこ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 。キュアトレイユ新しくお友達になりました。トレイユだトレイユだトレイユだ。今トレーニング中です。はい、エアロバイクでやってます。でキュアトレイユのあれだよね、書くんだよね。お客さんにもらったプリキュアの絵の具で、あ、クレヨンでキュアトレイユの絵描いてくれるんだよね。頑張って、見てるよこっから。トレイユの顔がなんか難しい形、すごい難しいんだよ、それ言うね。完成品を期待してるからね、ここで見てるからね、ちゃんと頑張れ頑張れ頑張れ。今のさ、スターティンクルの中で一番好きなのがそれ言うなの、やっぱり。あとシェル。あ、そう。あとジョッシュタ。できました。はい、よし、見して、こっち見して、こっちおいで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 、せーの、あ、おー、じ
じゃあパパ塗って。上手。塗ってください。パパが塗るの？なんか申し訳ないんだけど、パパが手加えちゃうのは。ねえねえねえ、この間さ、プリキュアの映画見に行ったんだよね。その時さ、プリキュア出てきたでしょ？よかったね。キュアスター本物出てきたのじゃん。偽物。え？偽物なの？キティちゃんと同じ。キティちゃんって中に人間が入ってるんだ。あ、そうですか。あ、そういうことは、そうなのね。あ、そうそう、そういうことは知ってんのね。はい、じゃあ、ライターと。